お疲れちゃんです、ラットです。というわけで今回もクラッシュロワイヤルやっていくんですけど、今日はですね、こちらのラバクロね、使っていきたいなと思います。というわけで、ラバクロでちょっとトロが上がってる人がいましたね。まあ、なので僕もトロ上げね、まあ、頑張るぞと、まあ、いうところでラバクロね、使っていきたいなと思います。というわけでですね、僕、なんと、2時間ほど前にですね、一切、ちょっと置いてしまいましたね。というわけで、おじいちゃんになったんですけども、っていうので、まあ、誕生日ですね。はい。なんと、今日誕生日でした、僕。本当になんか、気づいたら誕生日来てて、お、俺と今日誕生日や、みたいな感じでしたね。で、まあ、迎えてね、まあ、まだ誕生日迎えて2時間とかなので、もう今日はね、多分強いですよ、僕。多分、クラロ負けないっすよ。それはあのバースデーボーイってやつですよ。ここで発動していきますよね。多分負けない。なんかもう紙あの相性を多分一生引きますね。というわけでもうすでに相性良さそうですね。相手はあーいいアイスイズだ。あんなアイスイズちょっとね邪魔ですね。あっち行け。全然いや、なんなら苦労して、いけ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 。相手の対空がアイスイズトルネロケしかないので今回は勝ちたいですね。高回転のロケットボムタワーオールブレイカーですね。はい。というわけで、もうね、バースデーボーイというわけで、神相性をね、こう引いていくんですけども。よいしょ。よいしょ。で、なんなら、ここも耐えると。いい防衛。さすが。これがね、バースデーパワーと。まあ、いうところで、ラバ組むだけタワー折れると思いますね。で、ですよ。ここからですね、まあ、ラバ展開していくんですけど、なんかこう今まで誕生日ってすごい嬉しいものだったんですけど、なんかもう21になったんですけど、そう、今年で21、まあ、若く見られるか、もう21なのって思われるか、まあ人それぞれだと思うんですけども、なんか20歳まではすごい誕生日若くしてたんですけど、もう20歳来ちゃうと、なんかもうどうでもいいですね。なんなら年取りたくないですね。本当に。非常に、もう誕生日一生怖くていいっていうような気持ちにね、真面目な方になっちゃいますね。なんか、取りたくないんですよ、年を。現実を受け入れたくない的な感じ。よいしょ、さあ、クローンで、いけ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 。で、これ雪玉で、相手のビビドロね、ちょっと、あ、ビビドロじゃない、アイスイズをね、対応していきます。で、これもう真ん中ラバーして、ベビが残れ、ベビが残れ。オッケー、ベビ残って、オールブレイカーも無視して、さあさあさあ、もうね、永遠空ですよ。空空で、空空でいきます。で、ロケ使った、よいしょ。で、トルネもあんのか。トルネを使ったらクローンですね。トルネを使ったのでクローンをしていき、よいしょ。よいしょ。アイズイズが強いですね。アイズイズが強い。で、まあ、ウォールブレイカー来たら、スケルトン部隊でね、耐えればいいかな。っていうところで、ちょっと、やばい。相手の防衛がうまいっすね。これも右攻めちゃいます、僕ぐらいになると。で、真ん中ウォールブレイカー来ます。よいしょ。いや、いい防衛です。いい防衛だ。耐える？ナイス？耐える。で、いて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 。ラバ。あの、アイスウィズだけでも。アイスウィズだけ持っていければいい。で、ここでクローン。で、トルネで剥がされるでしょ。おい、パピーが？おい、ナイスー！グッドゲーム！さすがにね。さすがにこれは相性がいいですね。さすがに。というわけで、次もね、神相性をね、引きたいですね。いやー、21か。なったな。21、21歳もね、まあ、元気に頑張っていければいいかなと思います。本当に。誕生日って言ったものの、言ったけど何もない。本当に言ったけど何もないので、本当に何もないです。というわけで、とりあえず、いつも通りね、僕がクラロワやるだけなんでね。よいしょ。さあ、ってなわけでね、誕生日プレゼント皆さん、待ってます。何でも。何でももらえたら嬉しいです。めっちゃ良くない今の。で、これクローンして。めっちゃいい、めっちゃいい、めっちゃいい。めっちゃいい。あー、ファイボー。しかもこのヒースピア、まあまあいい。さては冴えてるぞ。で、これランバ。これ単体ランバ。で、ナイトで抑えられる。あ、でも待って、パピーが止まんない。
いや、今日来てんな、俺。マジで。こういうことですね。普段の動画だったら、もっとこう、ちょっと負けそうになってんすけど。え？あるぞ。あるぞ。え、待って。来た。誕生日パワー。ちょっと待って。本当に言ってるこれ。なんか、仕組んでるとか言われそうだな。全然そんなことないですから。本当に。偶然ね、展開にね、行きました。もう最近毎日っていうぐらい展開行ってるんですけど、ただ展開行ってトロ溶かして、展開行って、ただここでね、気持ちよくなってるだけなんですけど、もう上が結構トロ伸びてるんでね、しっかり上げなきゃいけません。というわけで。ラバ展開したいですね。ラバ展開です。スケドラに対してベビーを出してあげると、ほぼほぼ完封ぐらいできます。よいしょ。相手一体残るやつ。さあ、マスケ、マスケ、スケバレだったので、まあ、最近ね、迫撃スケバレがそう流行ってます。で、ハイボ入りっていうところで、まあ、僕の、このスケドラは多分速攻ファイブ打たれますね。ファイブ打たない、オッケーオッケー、コストがね、間に合ってないってやつですね。オッケーオッケー。で、ここは、いや、待って、ラバーがタゲ取ってねえですね。多分、ファイブ使ったら、これさ、絶対敵つくね。いけ！いけ！はい。いや、全然だな。全然だな。これ、やりゴムか、ギャングで、なんか、綺麗に掃除されるやつですね。いやー、パピー。やばい、負けそう。なんで？おい、俺誕生日やぞ。譲れ。ちょっと性格悪ってなっちゃう。よいしょ。これ、ベビーのね、範囲でしばきます。優秀で、ヒースピで回復してあげて。で、まあ、さすがにこれは雪でいいかな。やりゴブには当てれないっすね。まあ。で、どうしようかな。ワンチャン910は捨ててもいいっすね。900捨てて、3500を、まあ、ワンパンできると、すっごい理想ですね。まあ、ご利用したい。まあ、スケベには、これワンチャンなんか攻めウッドがあるんすよね。攻めウッドが、オッケー、ナイス。ファイボウッドかファイボタルババなんですよ。で、スケドラつけても、ファイボでいかれちゃうので、まあ、スケドラじゃないユニットで、一回行きたいですね。で、ベビーも欲しいんですけど、まあ、我慢。てかこれ相手の迫撃、いい、めっちゃいい。てかうまっ！さすがにそのやりこぼうますぎん？え？防衛もくね？いや、ワンチャンあるぞ。で、僕はこれもう1-0プランだな。さては、気づきました。右側降りに行きたいんですけど、守ります。あ、じゃあ左側ね。左側をこれ守りつつ、で、スケドラつけて、これに速攻5打たしたいですね、なんなら。そしたら、僕のランバーベビーが無双します。これ5来るでしょ。オッケーオッケー、いい流れ。で、ここでクローン。いけ！お前ら！お前ら！出番だ！で、これ攻め行きだもんで、相手のマスケも処理して。いけいけ、走れ。走ってくれー！走ってくれー！俺の単体スケルトンタイ。やばいぞ。終わる。待ってくれ。お願いだ。まだいける。まだいけるぞ。ヒースピー。よいしょ。ある、マジである。ワンチャル。これが奇跡を起こせるかどうかが、本当に。え、マジで奇跡ある。本当にある。え、あるかい？来た。マジである。え、いける。ご利用せ。なんなるクロン。事故れ。来た。来た。本当に？ちょっと待って。俺何も仕組んでないんですよ、これ。本当に。全然知らないですから。これ友達とかじゃないですよ、リア友とか。やば！来てるな。これはやばい。本当に、疑っちゃいますね。なんか。やべえ。今日多分、グロイチいけるかもしれないですね、マルチ。っていうぐらい、勝てる。よろしく。さあ、これを勝てると、もう完璧ですね。とりあえず、手札が悪いですね。さっきから、本当に。ラバー欲しい。ラバー展開して、逆サイ攻めてきたのを、まあ、スケルトン部隊とかで回収したりとか、まあ、したいんですけども、なかなか悲惨な手札ですね。スケブ回します。それでも、攻めちゃえばいいですからね。攻めちゃえば。オッケー。さあ、ラバー展開していきます。いけるぞ、マジで。よいしょ。さあ、ラバーからのマスケプリンス。これ、なんだ？プリンスこれ止まんないっすね。いや、止めます。
で、これ、もう一つ。オッケーオッケー、ナイス、ナイス、全然回復しない。アイスイズマスケプリンスってなんすかね。いや、わかんねえ。しかも、相手のアイスイズ奥底すぎて。いやー、なんだ。なんかちょっとやばい雰囲気漂ってますね。まあでもですね。で、これはちょっと、スケブ温存したいですね。アイスイズマスケか。アイスイズマスケ。で、スペルがちょっとわかんないんですけど、後ろからユニットを割いて、一回ね、攻めたいんですけど、一回守りから入ります。いや、これあれだな。これで、オッケー、延命しちゃえば、多分相手、スペルがいいぞ。あるぞ。マジである。5打てない。で、ザップ来た。オッケー。いやー、マスケ強えな。マスケ強えぞ。あるぞ、でも。マジである。本当にある。え、これで、クローンするんすよ。いやー、あいつ邪魔だな。あー、やばい、終わったくせー。これ、ちょっと待って。いや、プレイが芋ってる。ダメだ。もう攻めなきゃダメ。もう攻めなきゃ、やってられません。さあ、アイスイズマスケですね。もう、ゴリゴリでいきます。5オーないでしょ、君。どうせ。あー、でもありそうだな。でこれで5オーないわけないですもんね。言っちゃえば。行くぞ。行けーお前ら。ロケか。ワンチャン、避けた。ある。しかも、あ、トルネもあんの。やべ。え、待って。え、終わったかい？あはは、いずマスケトルネ。いい防衛をされます。残り25秒。いや、さっきの奇跡をもう一度行きます。さあ、奇跡を一旦一本落とさせて。ナイス。で、相手が、ここで、諦めてくれ！いけ！くぅ！無理ですよね！わかってました！さすがにさっきはちょっと運良すぎましたね。さすがに、という感じで、最後ちょっと負けちゃったんですけど、まあ、バースデーボーイのね、力発揮できたんじゃないかなと、思います。というわけで、まあ、21歳もね、頑張っていきたいなと。思います。というわけで終わります。よければ、チャンネル登録とね、高評価、コメントの方も、ぜひ、おめでとうコメントね、もうしていただけるだけでも、僕がね、笑顔になります。ハッピーになります。というわけで、ぜひよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。